英傑の朝、宮沢賢治。今日のうちに遠くへ行ってしまう私の妹よ。みぞれが降って表は変に明るいのだ。雨ゆじゅとてちてけんじゃ。薄赤く一層陰惨な雲からみぞれはびちょびちょ降ってくる。雨ゆじゅとてちてけんじゃ。青い純彩の模様のついたこれら二つの欠けた答案に、お前が食べる雨雪を取ろうとして、私は曲がった鉄砲玉のようにこの暗いみぞれの中に飛び出した。雨ゆじゅとてちてけんじゃ。草原色の暗い雲からみぞれはびちょびちょ沈んでくる。ああ、とし子、死ぬという今頃になって私を一層明るくするために、こんなさっぱりした雪の一案をお前は私に頼んだのだ。ありがとう、私のけなげな妹よ。私もまっすぐに進んでいくから。雨ゆじゅとてちてけんじゃ。激しい激しい熱やあえぎの間からお前は私に頼んだのだ。銀河や太陽、危険などと呼ばれた世界の空から落ちた雪の最後の一晩を、二切れの御影石材にみぞれは寂しくたまっている。私はその上に危なく立ち、雪と水との真っ白な二層形を保ち、透き通る冷たい雫に満ちたこの艶やかな松の枝から、私の優しい妹の最後の食べ物をもらっていこう。私たちが一緒に育ってきた間、見慣れた茶碗のこの愛の模様にも、もう今日お前は別れてしまう。おらおらでしとりえぐも。本当に今日お前は別れてしまう。ああ、あの閉ざされた病室の暗い屏風や蚊帳の中に、優しく青白く燃えている私のけなげな妹よ。この雪はどこを選ぼうにも、あんまりどこも真っ白なのだ。あんな恐ろしい乱れた空から、この美しい雪が来たのだ。生まれてくるたて、今度はこたにわりゃのことばかりで苦しまないように生まれてくる。お前が食べるこの二碗の雪に、私は今心から祈る。どうかこれが天上のアイスクリームになって、お前とみんなとに清い糧をもたらすように、私のすべての幸いをかけて願う。